中ですね、今度。でシート、皮、白っぽい。ひび割れとかはちょっとありますね、やっぱり。とか、匂いとかは特に、大きなタバコの匂いとか、そういうのは特に感じないですね。ナビ、テレビ、バックカメラ、見えるかな、一応映ってるんですけど。で、タバコ、灰皿も使ったような感じはない。多分、でもちょっとどうかな、こっち使ってるのかな。でもタバコの匂いとかはないですね。完全禁煙じゃないかもしれないですけど、ちょっと灰っぽいのがあるんで、もしかしたら。で、あとはハンドルのスレとかも原式なりぐらいですね。距離が56000で ETC、 あとは鍵付きです。そんなとこかな。あとはじゃあオープン。ちゃんと快調に送りますね、オープンも。っていう感じですかね。で、今度閉めます。はい、これで閉まりました。で、窓もこっちもちゃんと上がります。エアコン、冷たい風が出てますね。次はボンネット。硬いボンネットなんで、はい、ボンネットいきます。ちょっと少ないかな。エンジンはこんな感じで普通だと思いますね。こんな感じですね。基本的な動作はしてるかなといったところなので、ご参考にしてください。